経過したそうです。カーリングスコこの会における地域の方々をはじめ各方面の多大なるご支援ご協力の賜物であることを随一せずに感じていらっしゃるとコメントいただきました。今後においては市民祭り、地域の盆踊り、湘南灯籠流し、また各老人施設の訪問など様々な行事に進んで参加をしていき、地域とともにこの会の発展に尽力そして努力することを心に誓いたいと皆様のご協力をお願いいたしますと代表の柳田さんからもコメントをいただいております。女性の皆様は藤色のリボンを髪型にあしらってとても素敵ですね。